りがとう、ユッキー。お腹空いちゃったよ。我慢しなきゃ。外は危険だよ。未来日記の余地だと、私たちは明日死ぬ。食料調達に出た店先で警察と銃撃戦になってね。でも逆に言えばここにいるうちは安全ってことだから。でもお腹減ったもん。ちょっとごめんね、ユッキー。